始まるよ。今回は山形新幹線翼と東北新幹線やまびこが連結して走るよ。はじめに山形新幹線翼と東北新幹線やまびこを連結させるよ。山形新幹線翼が先頭で走るよ。東北新幹線ビアマビコと山形新幹線翼が好きな人はグッドボタンを押してね。今度は東北新幹線やまびこが先頭で走るよ。
最後までご視聴ありがとうございました。動画が楽しかった方はグッドボタンを押してね。サスケチャンネルの登録もお願いします。